心診療所チャンネル、心療内科精神科の薬、今回はベンラファキシン、イフェクサについて見ていきたいと思います。よろしくお願いします。この心療内科精神科の薬の動画では、実際にメンタルの分野でよく使う薬についてご説明をしていきます。今回は抗うつ薬 SNRI、 その中で使う量によって効果の変わる薬、ベンラファキシン、イフェクサについて見ていきたいと思います。ではこのベンラファキシン、イフェクサとはということをまずまとめますと、これは意欲の改善も図る抗うつ薬 SNRI の一つになってきます。そして少ない量では不安に対しての効果、高い容量、高容量では意欲に対しての効果を見込むものになります。高容量まで段階を経て増やしていく必要があるために、効くまで時間がかかりやすいというのが弱点になってきます。ではこの抗うつ薬とはということですけれども、これは続けることでうつの改善を図る薬になります。主には脳のセロトニンを増やすことで改善を見込みます。効くまで1から4週かかります。主には SSRI というタイプの薬を使うんですけれども、意欲が低下しているときに関しては、今回扱います SNRI というタイプのものを使うことがあります。ではこの SNRI ですけれども、これはセロトニン、ノルアドレナリン再取り込み阻害薬になりまして、結果としてこのセロトニンとノルアドレナリン両方、脳の両方を増やすことになります。そして、うつに関してはセロトニンの不足が言われますので、セロトニンを増やすことによって、うつ不安の改善を図っていきます。もう一方のノルアドレナリンの改善を図ることによりまして、意欲の方の改善を図っていきます。で、SSRI との共通点ということを見ていきますと、これは一番には、まあ、どちらもセロトニンという物質、脳のセロトニンを増やすということになります。そのため、まあ、基本的な抗うつ薬としての効果に関しては、おおむね共通しています。そして、まあ、初期の、まあ、セロトニン由来の副作用、および、まあ、離脱症状、この2つに関しては、どちらも共通しています。一方、SSRI との違いですけれども、一番の大きな違いは SNRI ではノルアドレナリンを増やすということになります。そのため、不安以外に意欲への効果も見込むということになります。一方で、不安に対しては少し効果に弱点があるというところと、あと、尿閉や頭痛といったノルアドレナリン由来の別の副作用が出ることがあるというのがあります。この SNRI の副作用ですけれども、まずはセロトニンに伴うものとしては、お腹の副作用、吐き気、下痢などが初日などに出ることがあります。もう一つがノルアドレナリン由来の副作用になりまして、これは尿閉、尿が出にくい作用、頭痛、頻脈、脈が速くなるなどが出ることがあります。どちらも初めの数日に出ることが多くありまして、逆に言うと数日で慣れてくるというのが特色になってきます。そして SNRI の離脱症状ですけど、これはまあ SSRI とほぼ似たものになってきます。特に急にやめたときに出現します心身のさまざまな症状になってきます。めまいであったり、過敏になるということであったり、しびれであったり、いろんな場所に症状が出ることがあります。基本的には経過観察をすることで自然に改善を見込むものになるんですけれども、強い場合に関しては減らす前の量に戻すというのが対策になってきます。日本で使えるこの SNRI ですけども、3つあります。今回扱いますベンラファキシン、イフェクサーのほか、デュロキセチン、サインバルタ、ミルナチプラン、トレドミンがあります。で、この SNRI の中でのベンラファキシンの位置づけですけれども、基本的には、まあ、量によって目的が変わる薬ということになってきます。ベンラファキシン、イフェクサーの一番の特徴は、まさにこの容量によって効き方が変わるということになります。まあ、少量、75から150ミリでありますと、まあ、セロトニンを増やすという作用の方が強いということになります。なので、不安に対する効果を強く見込みます。一方で、高容量、150以上、最大225まで使いますと、今度はノルアドレナリンの増加の作用が強くなりまして、意欲の効果を見込むということになってきます。このベンラファキシンの長所短所を見ていきますけど、まずは長所ですけれども、まあ、最大量225ミリまで使うと、まあ、量は比較的多い量というようにされまして、意欲への高い効果を期待するものになります。一方では、少量では不安にも効果がありまして、例えば150ミリぐらいですと、両方にバランスよく効くということがあります。三つ目が、飲む回数が1日1回で可能ということがあります。逆に、ベンラファキシンの短所ですけれども、まずは高容量にするまで非常に時間がかかるということがあります。すぐには高容量に持っていけないということですね。で、効果が一方で、まあ、飛び抜けて、意欲が飛び抜けて高いとまでは言いにくいところがあります。
そして SNRI なので、副作用の幅が先ほど申し上げたように広いということがあります。この中でベンラファキシンをどんな場面で検討するかということですけれども、一つ目としては長期間続く意欲の低下ということがあったときは、時間をかけても最大量をしっかり使って改善を見込むということになります。二つ目が不安と意欲低下の両方があるときになります。これは150ミリなどを検討するといいと思います。三つ目としては、他の薬が無効もしくは継続困難な場合ということです。少し効く場所を変えることによって効果が出ないかを模索していくことになります。ではこのベンラファキシンイフェクサーの実際の使い方ということを見ていきます。まず 37.5mm で始めまして、1週間以上して 75mm という量に持っていきます。で、初めは吐き気、頭痛などがありえますけれども、基本的には数日で慣れてきます。一方で急なイライラなどが出た場合に関しては速やかに注射してください。で、基本的に不安が主であれば 75mm で、意欲低下もある場合は 150mm で増やすということをすることがあります。副作用があるときは一方でこれは無理して増やさないということになります。そして特に意欲の低下が続くという場合、効果が不十分な場合は最大 225mm まで使います。そして薬を増やして副作用が続く場合は増やす前の量に戻していきます。そして 225mm 最大まで使っても不十分であれば薬を変える変薬ということを検討しますし、もう一つあるのが一緒に使った相性がいいミルタザピンを併用するというのも選択肢になってきます。そしてもしくは補助薬でありますアリプラゾールを少量追加するというのも検討することになります。そして改善をした場合、改善後数ヶ月は同じ量を、再燃予防のために同じ量を続けていきます。そして安定が続く場合は離脱症状に注意をして徐々に減らしていきまして、場合によってはゼロを目指していきます。そして特にゼロにした時の離脱症状には注意が必要になります。原則は徐々に減らして出た場合は慣らしていくんですけれども、ちょっと症状が強い場合は減らす前の量に戻していきます。今回はベンラファキシンイフェクサーについて見ていきました。このベンラファキシンイフェクサーは容量によって効果が差が出てきます SNRI になってきまして、高容量で意欲の改善を見込むものになります。高容量で効果が強い一方で量を増やすのに時間がかかるというのが難点になってきます。少ない量 37.5mm で開始しまして、次第に徐々に増薬していきます。そして改善したらしばらく数ヶ月は同じように続けて、それから離脱症状に注意をしながら徐々に減らすということをしていきます。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録していただけると大変励みになります。